10月17日の誕生花としてコスモスを紹介します。特徴、コスモスはキク科の一年草で、鮮やかなピンク、白、赤、オレンジなどの花を咲かせます。花びらは広がる形で、中心部には黄色い花瓣があります。草丈は1から2メートルに達し、秋風に揺れる優雅な姿が特徴です。花言葉、乙女の純潔、繊細で可憐な花の姿が純粋な美しさを象徴しています。調和、様々な色が調和して咲く姿からこの意味が生まれました。謙虚、控えめな美しさが謙虚な心を表しています。歴史と文化、コスモスはメキシコ原産で、18世紀にスペインからヨーロッパに持ち込まれました。日本でも広く栽培されており、秋の風物詩として親しまれています。育て方、日当たりと風通しの良い場所を好みます。水やりは適度な水やりが必要で、土が乾いたら水を与えます。耐寒性は冷涼な気候に強いですが、寒さが厳しい時期には注意が必要です。まとめ、コスモスは秋を代表する花で、風に揺れる姿が特に印象的です。誕生花として純潔や調和を象徴するコスモスは10月17日の特別な日にぴったりです。